おはこんばんちは、ししまるです。さてさて、夜になりましてですね、もうそろそろフェスが始まるということで、今タクシーを呼んでいるんですけれども、タクシーがそろそろ来るようです。楽しみやな。このタクシーに乗って、会場まで向かいたいと思うんですけれども、外に出るとやっぱりそのお正月期間中なので、水鉄砲を持った人がいてるんですよ。準備万端完了してるから、ちょっと水鉄砲をかけられたくない。びっくりした。こんな感じでね、もう銃口を向けられますので、気をつけないと怖いですね。こうやって皆さん鉄砲を持ちながら、水鉄砲ですね、持ちながら歩いてるみたいです。とりあえずタクシー来るのを待ってるんですけれど、ホテルの建物の中で待っておかないと、出るとビャーってどっかから飛んでくるんですよ。だからちょっと恐るもう来たよかったとりあえず乗り込みたいと思います。もうせっかくお化粧もして、もう一風呂浴びて出発する時にもうバッシャーかけられたらね、もう最悪って言ったらあかんけど、ちょっとショックなので、こんな感じで向かいたいと思います。ホテルの前は本当こういう感じで繁華街なんですよ。で、そろそろ40分、もうシャッとこう40分ぐらいかかるんですけど、かかって今もう交通渋滞もそこそこ出てきてますね。もうすぐ着くということで、場所は、結構下の方にあるんですけれども、レジェンドサイアムっていうところにあるんですね。ここもともと遊園地かなんからしくって、でその口コミによると、ちょっと廃れてた遊園地を超盛り上げるみたいな感じで、そのローリングラウドっていうフェスティバル自体は、20万人ぐらい導入されるみたいなんで、皆さんタクシーとか、バイクとか、あとは貸し切りチャーター便などで、続々と来場されております。こんな感じで到着いたしました。3日間で約20万人動員って、本当結構えげつない大きい大規模のフェスですね。ししまるもともとアメリカですごくフェスが好きなので、いろんなところを参戦というかしてるんですけれども、もう今回すごく楽しみにしております。こちらはローリングラウドっていうのは初めてタイで行われるイベントですね。アメリカのマイアミ発のイベントでございますので、こんな感じでタイ自体も本当に多分このイベントをすることで潤うし、で盛り上がるっていう感じのイベントになってるんですけれども、エントランスがこういう感じで入っていくんですが、こんだけ大規模のフェスだったら、普通だったらね、本当なんていうのかな、田舎でするんですよ。田舎でしないと、音楽的にも絶対無理なんで、ここは遊園地でできるので、足場がねもうちゃんと綺麗、コンクリートなので、本当これだけでもありがたいです。普通は土まみれのところで、フェスするので、もう砂ぼこりがすんごいんですよ、いつも。だから帰りはいつも鼻詰まりながら帰るんですけど、全然マシですね。ちょっと湿気のせいでカメラが曇ってて、めっちゃごめんなさい。みんな、こんな感じで上の方見てもらったらですね、いろんなバンドをもらえるというか交換するところがあるので、ししまるも行こうと思います。今回ですね、ししまるが行くのはどこやったかな、今いろいろ探してるんですけれども、セーフティーっていうところですね。こちらの、フェスティバルの関係者様の、お友達っていう枠でですね取らせていただきましたので、それで入りました。すんなり入れました。やっとで、今からですね持ち物検査があって、持ち物検査終わってここですね。持ち券はアメリカに比べたら全然弱い。もうさらっと入れました。アメリカはね、もうほんといろんなところ探られたりとか、靴脱がされたりとか、体触られたりして、もう何回もチェックあるんで、今回は本当にいろんなブースがありました。こうやって髪の毛を、作ってくれたりとか、メイクできるスペースとかもあります。で、ここに並んでもらって QR でピッとしたら入れたりとか、あとは映えスポットもめっちゃありますね。会場がそこそこ広いので、ステージに行くまでに本当にいろんなスポットがあるので楽しめますね。こちらはオフィシャルの T シャツとかグッズ売ってるんですけれども、個人的にはですね、ここのオフィシャルよりも、ホームページで見た方が可愛いのいっぱいありました。
昼から開催されているんですけれども、獅子丸たちはマッサージにいろいろ行ってたので、夜から参入しようと思って、気温も高いので昼からずっと一日中外にいるっていうのも体力的に無理やなって思ったんで、見たいアーティストだけ見に行くっていう感じで行きます。今回はちょっとだけ奮発して VIP の枠で入ることにいたしました。チェックをしてですね、今から VIP のいいところっていうのは、ちょっとお値段は高いんですけれども、お手洗いが充実していたりとか、ちょっとそういういろんなことが、飲み物買いに行くところが近かったりとか、もうちょっとそういう、安全だったりとかね、そういうのを、お金で買うっていう感じですね。よくね、海外の YouTuber の方々が、どのようにして生きていくかフェスティバルでっていう、題名にしたものなどをいろいろ出されてる方が本当に多いんですけれども、フェスってコンサートとかと違って、もう全然違うんですよ。で、持ち物とかも、もうほんとたくさんいるけど、持ち物たくさん持っていきすぎたら、今度はこの、フェスティバルにすごく邪魔になるので、もう本当に限られたものを持っていくっていう感じなんですが、個人的に獅子丸が持っていくのは、まず虫除けスプレーと、あともう最前線に行きたい人だったらおむつした方がいいです。おむつ。はい、出た、大御所ファッチョー。友達の元旦那の顔そっくり。うわー、めっちゃ楽しみにしていたこの日が来ました。カーディビー様現れました。獅子丸はフィメールラッパーの中でカーディ様が本当大好きなんですけれども、今回初めて、カーディのセットを見ることができて本当に感動いたしました。さて、たくさん叫ばせていただきましたので、ちょっともう帰ろうと思ってるんですけど、これ帰れるかな、ちゃんと。いや、実はですね、会場を出てから今ずっと歩き続けてるんですけれども、大通り沿いに出るまで約多分どれぐらいかな、1時間近くあるかな、出れないみたいなんですよ。そういえばさっき来る時タクシーでこの道めっちゃ混んでたんですよね。で、今考えると帰りのタクシーとかも全然予約できなかったんですよ。もうめちゃくちゃ嫌な予感してきたんですよね。多分もう先に行っても絶対にこんな田舎で捕まるわけもないし、もうこれは無理やなって思ったんで、ちょっと近くにね、ソンテウっていうのが止まってたんで、ソンテウに声をかけて乗ることにしたんです。こんな感じで。とある国の方がもうこれ危ないなって思ったんで先を見越して買収されてたんですよね。で、チャーター便って言ったら多分値段、これ通常値段なんぼなんやろ、40分ぐらい走るんですけど、でそれの多分すごい倍々の金額で、やり取りをしてて、もうお金で全部解決しようとしてたんですよね。これ皆さんも当てもなくずっと歩き続けてるんですよ。外に出たらもう絶対タクシー捕まるって思ってるんですけど、大間違い、もう絶対捕まりません。で、獅子丸たちもなんとかここに乗せていただいたんですけれども、お金ですね、100バーツ、基本的に400円ぐらいのやつが、4000バーツに変身しておりました。1人1万6000円でございます。
獅子丸たちは、運転手にお金を渡してるんですけれども、運転手にお金を渡す前に俺らに言えっていう、もうなんかここでねエンパイア、帝国作られてるんですよね。でその後ろに乗ってきてる、どんどんこれ後ろに乗ってくるんですよ。で後ろに乗ってくる人は俺にお金を払えって言って、その元締めの男の人になぜかお金を皆さん払わされてるんですよね。そしたら乗せてやるみたいな感じで動いてるんですけれども、ひどい状況ですよねこれ。なんでかって言ったら、タクシーもね入れないんですよ。タクシー予約されてても絶対待ち合わせすることできないです。ここはもう 100%なので、もうここで捕まえるしかないんですよ皆さん。なんとか大通りに出たんですけど、やっぱりこれ見て案の定大通りに出ても皆さんさまよってるだけです。ちなみにここめちゃくちゃど田舎なんで、皆さん自分のホテルに帰ろうと思ったらもう多分1時間ぐらい車で走れないと帰れないところにあるので、皆さんここずっとさまよい続けてるんですよ。でもう本当路頭に迷うっていうか、この状態でさらに野良犬もかなり多いので、女の子たちもお札と自分の体を振ってですね、男の子たちに乗せてって言ってるんですけど、もうその無理ですよね。もう大量に人が溢れ返っております。ほんまに地獄絵図。あとは何が腹立つってね、これ一緒に乗ってる人らほんまにやばいですよ。外の乗れなかった人に対してハイファイブしようとか言って、俺らは勝ち組だとか言ってるんですよ。そこほんまマジで人格疑うわ。なんとか無事に着きました。疲れましたね今日は。もう帰りの交通状況のこと考えたら本当大変ですよね。で明日のこと考えてるんですけれども、もうみんなもう満場一致で言う通り、誰もどこも何も予約できないっていう、もう見つけたもん勝ち。それだったら鳥の最終章の見れるアーティストも見れないじゃないかって言いながら、もうぶつくさ言いながらみんなで帰ってるんですけれども、しかもなんだかんだ言って混んでたんで3時間ぐらいかかりましたね、繁華街まで。一旦寝たいと思います。おやすみなさい。おはようございます。もうすっかりまた次の日の夜になってるんですけれども、獅子丸とピノコいろいろ考えて、もう本当は今回ねこれ使う予定なかったんですけど、バイクで行くことにしたんですよ。もう本当その昨日の夜からいろんなこと考えて、本当近くて混雑しなくて行ける方法って言ったらこれやなって思ったんで、ちょっとね危ないんですけど、バイクで行くことにいたしました。こんな感じで揺られて、女の子たちも乗ったりしてますね。やっぱ見てたら、結構やっぱ今日はデイ2日目なので、こういう感じでタクシーで行ってる方はもうすごく混んでます。入り口に入るまですごく入場ゲートですね、混んでるので1時間以上かかってるみたいなんですけれども、獅子丸たちはもうなんとの20分で過ぎたっていう、本当にバイク近いです。右に見えるのあれ獅子丸たちが昨日乗ってて3時間ぐらい乗ってたやつ、お尻めっちゃ痛かったんですよ。ほんまに昨日えらい目に遭いましたわ。でもでこうやって皆さんもほんま命がけじゃないけどこんな感じで乗ってますし、獅子丸たちはなんか3家ですね、昔のいわゆる3家してるんですけれども、ヘルメットないから身を完全に今このバイクのうんちゃんに任してるんですけれども、もうでもね近いです。本当にこれが一番いいかなって思って、帰りも迎えに来てって言って連絡をして、お互いこう約束をしてるんですけれども、結局やっぱりね混雑がすごいので、昨日この方もいろいろあったみたいなんですが、あかんかったみたいなんですよ。なので、帰りは帰りでまた探そうと思います。
またやられた。また砂来た。修行の技です。また砂来た。もうめっちゃウケるんですけど、これね、左見てもらったら会場入る入り口なんですけれども、車専用のところから獅子丸たちちょっと出て、もう昨日混みすぎてたから反対方向に歩いたらどうなるんやろうと思って挑戦したいと思います。さて皆さん、本日はここまでにしたいと思います。皆様いいね、チャンネル登録もお待ちしております。またすぐにお会いいたしましょう。じゃあねー、バイバーイ。